尋常小学徳本唱歌の教科書1910年文部省唱歌とは、明治から昭和にかけて文部省が編纂した尋常小学校、高等小学校、国民学校及び学生改革後の小学校の唱歌、芸能化音楽の教科書に掲載された楽曲の総称である。ただし、文部省が定めた正式名称ではない。1910年の 尋常小学徳本小歌から1944年の高等科音楽1までの教科書に掲載された楽曲。1910年代から尋常小学校で教えられた。なお、1900年代までの翻訳小歌は文部省小歌に含まれない。尋常小学徳本小歌及び、これを学年別に振り分けた尋常小学小歌に収録された小歌は、 すべて日本人による新作であった。当時、文部省は作詞者、作曲者に高額な報酬を払い、名は一切出さずまた作者本人も口外しないという契約を交わした。国が作った歌であるということを強調したかったのだとも言われる。そもそも合議制で編纂されたため、個人の著作物とするのは無理がある。時代の変化に伴い、歌詞が変更されることも多かった。 限定教科書の時代になって著作者を明らかにしなければならなくなったが、その作業が学問的に行われたことはなく、著作者が判明しても根拠が弱いものも少なくないため、個々の作詞、作曲者を出さず、文部省章歌とだけ表記している教科書、歌集もある。章歌の中には、富士の山、故郷、春の小川、おぼろ月夜などのように、 現代の日本においても広く愛称されている曲も多い。江崎紀美子、沢崎正彦、昇華大辞典東京堂、出版、2017年11月、15p、ISBN978 から4から490から108,972。江崎紀美子、沢崎正彦、昇華大辞典東京堂、出版、2017年11月、 343p.ISBN 978-4-490108972段育磨日本人と西洋音楽 NHK 人間大学テキスト1997年ありがとうございます